どうもこんばんは。今日はね、今からちょっとジローに行こうと思うんですけれども、実は昨日ね、友達と行ったんですよ。でもね、なんか昨日ね臨時休業だったんですよ。昨日だけ臨時休業で、なんかすごい悲しかったんで、今日も行こうと思いますね。やっぱ定休日とかあらかじめわかるけど、臨時休業だけはそのネットにも載ってないし、わかんないんで、注意しようもないけど、やってない可能性もあるっていうのを持っていた方がいいですね。今日も昨日ここの時点でね察してたんですけど、ジローのね看板今明かりついてると思うんですけど、あれがついてなかったんですよね。だからもしかしたらと思って、あの店の前まで行ったらシャッターが閉まってたと、そういうことであります。はい、ということで今日は大ラーメンの普通マシ、マシマシじゃなくて普通マシを食べてみました。小ラーメンのマシマシとね同じような気がしたんで、小ラーメンのマシマシの方がいいかもしれないです。あとニンニクが少なめにして、その分辛めにしました。おはようございます。9時20分、めっちゃしっかり寝ました。もういろんな人のね iPhone12 のレビューしてますね。すごいですね、やっぱかっこいい。もう欲しいけどね、高すぎて手が出せないですね。一番なんていうの、そのロースペックっていうか、一番下のスペックでも10万超えてるんだもんね。高いな。っていうかね、やっぱりね、なんか綺麗なんですよ。今回なんか HDR の対応してみたいなこと言ってて、かなり HDR だと綺麗なんですよね、やっぱり。9月に発表された iPad Air 4も発売されたみたいで、これもまたかっこよくてね、すごいなんかね、デザインが統一されててめっちゃかっこいいなと思ったんですけれども、すごいな。この窓拭き、なんかこうやって窓拭くやつが結構綺麗になるらしいので、ちょっとやってみます。このマイペットでやります。じゃあ昼飯、チャーハンとポテトと、カップラーメン、絶対太るシリーズ。ちょっと出かけたいと思います。いつものチャリがないのでね、頑張ってこのちっちゃい方のチャリで行ってみたいと思います。かなり寒い、今13度です。結構寒かったですね。ちょっとね、今ケーズに来ていましたね。iPhone12 の実機がね、なんかぼちぼち昨日から展示されてるみたいで、ちょっとねあればいいなと思って、あればちょっと実機触ってきてみます。手の形が変わってね、この手のフィット感みたいなのあんま感じなかったです。香りはねあんま感じなかったですね。なんか持った感じ最初に思ったら、うわ軽いって思ったんですよ。めっちゃ軽くて、あとディスプレイが超綺麗なんですよね。今回4モデル全部ウユキエルで、発色もいいしすごい綺麗。あとカメラもねHDR に対応したんで、動画撮影してみたんですけど、試してみたけどめっちゃ綺麗でした。だから自分的にはどっちでもいい気がするけど、デザイン的にはね、12のエッジの方が好きです。フィンがね、多分11月の半ばぐらいにね、展示開始されるみたいなので、そのサイズ感が楽しみですけどね。8とかね、678よりね小さいみたいなので、それちょっと楽しみですね。相当軽いと思うんですけどね。マックで休憩、今から木材を買いに行きます。カインズです。針葉樹5番かコンパネ、なんか反りとかも少ないからこっちにしようかな。これのがいいかもしれない。ノンジャス5番。いや、かなりでかい。絶対余ると思いますが、足りないよりはいい。
とりあえず板ゲットしてきました。サイズおそらく 90×180 かな、センチね。何ですか？お母さんが作ったバジルのソースです。ジェノベーゼ、カシューナッツとクルミがたくさん入ってます。でこれが何、イケアで買ったやつでしょ、このポテトは。でサーモンもイケア、サーモンはイケアじゃないけど、久々のコーラかもしれないけども、自作チーズ、何？あれ、なんかこれなんか焼肉のタレかけてなんかすごいなんかやってきたやつと、これはなんかチーズソースを自分で作ってかけたやつ。はい、Vlog の投稿ちょっとね止まっててすみませんでした。あの今までね毎日投稿って感じでやってたんですけど、こんな感じでちょっとね雰囲気を変えてやってみましたね。あの構成とかあの BGM とかにもこだわってちょっと編集してみたんですけれども、で結構やっぱそれ慣れるまで大変ですね。1時間ぐらいかかったんですけれども、ちょっと頑張っていきます。だから毎日じゃなくて更新頻度は 3,4 日に1回ぐらいはね、更新したいので、なんとかね頑張っていきたいと思いますので、ぜひ、ご視聴よろしくお願いします。ではまた。